着いたぜ。あ、いいんじゃない？これも道なのかい、ひょっとして。張ったもん勝ちだよね。やったもん勝ちだから。やったもん勝ちだね。ああ、やっぱりあれ使った。俺も44だから。まあやりますか。したらやろうぜ。ああれモザイク。つかねえな、これ。つかねえな。月悪くね？今日月悪いな。湿ってんの。湿ってるな、確かにな。あ、でも行ったんじゃない？いや、油断してはいけない。消えてるの？いや、死んだわ、多分ね。これ死んだわ。いや、行ってる。いや、死んだわ。死んだわ、これ。いいんだ、死んだら裏技があるから。オッケーじゃねえんじゃねえか、これ。死ぬぞ、これ。もう間もなく。あ、死んだわ。死んだわ。よし、いけるぞ。何ですかこれは。おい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 。いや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 。フィーバーしてますぜー。いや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 、こんなフルな聞いてねえぜ。
ねダメだ。僕消臭なんだっけ、天井。病んでるねあれだけ聞いたらもうさ、なんか本当に泣いてくる。病んでくるよね。いいよ。わかる。手取りが。うん。